セブンイレブンドーナツ、セブンイレブンチョコバナナクレープ、セブンイレブンカルボナーラ、セブンイレブンスナイギモ、セブンイレブン餃子、セブンイレブンラーメン、セブンイレブン銀だこのたこ焼き、アイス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 、ポテトチップスね。あんまり美味しくないかも。早起きしました。朝の5時53分、今日は6月26日日曜日、気温 26.9 度、湿度 59% です。まだまだ眠たいです。今朝の散歩してます。すごい晴れてて気持ちいいです。いつもこんくらいの時間に起きればいいのに、朝の散歩の魅力に気づいてしまった。これはもう毎日続けたい。鳥も鳴いてるし、で木陰もあるから涼しく歩ける。人も少ないし、これぐらいがちょうどいいね。もうちょっと汗かいたら帰ろうかな。うん。散歩してる時はすごい晴れてたのに、家帰って洗濯物回したら怪しい天気。
ついに旦那に太ってる子は好きじゃないって言われました。聞いてください。もう一度好きって聞かせてほしい、キスして髪を舐めて、キスして目を洗って。テルルテテテテテルルテテテテテルルテテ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 。ナスの耳かき完成しました。どうもぐーたらちゃんです。どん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 体重が上がっていってしまって太りました。今は72とか3とかかなり太っている数字なので、早く健康的に痩せたいなと思います。ちゃんと動画に残っているので、このお腹も引っ込むまでの過程も動画でアップしていけたらいいなと思います。なのでチャンネル登録とコメントとグッドボタン、ぜひ皆さんお願いします。ダイエットは一人じゃ続かないので、みんなで頑張っていきましょう。ではまたね。